アップをしました。瀬能です。クロス入れます。ヘディングシュート、決めた。長畑は今日2ゴール。五稜からの素晴らしいクロスでした。五稜からのクロスに飛び込んだ長畑。前半終了間際、一気に突き放す4点目、4対1となりました。左足五稜、クロスから最後はダイビングヘッド。ディフェンダーの前に入って決めました。森の前に飛び込んでいきました。